レーナ VS 山本美優。ただいまより本日のメインイベント第13試合ライジン女子スーパードム級スペシャルワンマッチを行います。青コーナー156センチ 49.55キロ、11戦6勝5敗、神奈川県川崎市出身、レスリング世界選手権91、94、95優勝、ファイティングクイーンビー山本美優。赤コーナー160センチ 50.00キロ、14戦11勝3敗、大阪府大阪市出身、シュートボクシング世界女子フライ級チャンピオン、日本の強川クイーン、レーナーレディー・福田バサ。この試合はライジン女子 MMA 部各ラウンド5分の3ラウンド制で取り行われます。なおこの試合の勝者は株式会社トレーダーズマーケット様、株式会社新興様、ヨミニー様、株式会社第一建設様より勝利者賞が贈られます。今パンチになった。聞いてる。
サーブの結果、サーブの結果。第1ラウンドの攻防を避けまして、山本美優選手の後頭部へのキックに対して注意が与えられました。注意が与えられました。ラウンド2。はい。Come on!
続きまして、ロメニーでおなじみの平司様より勝利者賞が贈られます。
そして株式会社第一建設代表取締役社長宮城博一様より勝利者賞が贈られます。一緒に作ってこれて5年ぶりの再戦で、すごいお互いボロボロになるぐらいいい試合ができたなっていう風に思ってます。本当にありがとうございます。今日ちょっと何か喋るか決めてなくて何もないんですけれども、私本当に沖縄が大好きで毎年来てるので、でまたリングで沖縄で試合したいと思うので、これからもぜひ、大晦日もあるんで私ちょっと分かんないけどよろしくお願いします。これからも応援よろしくお願いします。ありがとうございました。誰かシュート棒持ってない？ ありがとう。ちょっとお願いします。ありがとうございます。あ、嬉しい。レイラ選手の戦いにどうぞご期待ください。今一度大きな拍手をお願いします。ありがとうございます。そしてナイスファイトを見せてくれた山本美優選手からも一言いただきたいと思います。強くなったとこを見せたかったんですけど、負けちゃってごめんなさい。でもここまで戦えたのは本当にみんなの愛の力だと思ってます。本当にありがとうございました。本当にごめんなさい、負けちゃって。ありがとう。最後にありがとう。最後に一言、お家で待ってる私の子供たちに言わせてください。Hi babies, I'm so sorry that I lost, but I did my best. I'm coming home soon. I love you guys. Bye. ありがとうございました。本当にこの中で私に足を運んでくれてありがとう。またこれからも応援よろしくお願いします。ありがとうございました。まさに沖縄のメインダッシュ、熱い熱い戦いを見せてくれた両選手に